笠原大順でございます。はじめに10編のお念仏から始めさせていただきます。合唱道生十年ナムアミダブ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 ツナムアミダブ。はい、ありがとうございます。この動画をご覧いただきまして、感謝を申し上げます。臨海庵のウェブサイトに、身近な人を亡くされた方へというページを作っております。このページをご覧いただく方、結構大勢いらっしゃるものですから、このテーマに関連したお話を本日はさせていただきます。ご存知の方も多いと思いますけれども、仏教のお話物語の中でキサー・ゴータミーという方のお話がございます。この方のお話を今日は改めて新たな気持ちでご一緒に味わってみたいと思います。あるところに裕福な家に嫁いだ若い娘がおりました。キサー・ゴータミーという名前でした。キサー・ゴータミーには一人子の男の子がいたのですが、幼くして病気で亡くなってしまいました。この若い母親はすっかり正気を失い、冷たいむくろを抱いて巷をさまよいます。誰かこの子の病気を治してくれませんか？お願いです。誰か助けてください。と町の人たちにすがりました。人々はなすすべもなく、ただ哀れな彼女を眺めるだけでした。あるお釈迦様の信者がこれを見かねて彼女に言います。祇園精舎に釈尊という方がおられるから訪ねてごらんなさい。彼女は早速子供を抱いたままお釈迦様のもとに行きました。お釈迦様は静かにその様子をご覧になり、こう言われます。女よ、この子の病を治すにはケシの実が必要だ。町に出て4、5粒もらってくるがよい。しかし一つ条件がある。そのケシの実はまだ一人も死者を出したことのない家からもらってこなければならない。若い母親は町に出てケシの実を求めました。ケシの実はどこにもありましたが、死者の出ない家はどこにもありませんでした。ついに望みはかなわず、お釈迦様のもとに戻ります。彼女はお釈迦様の静かなお姿に接し、初めて言われたことの意味を悟ります。夢から覚めたように我に返り、我が子の冷たいむくろを墓場に置き
お釈迦様のもとに帰ってお弟子の一人になりましたというお話でございます。少しずつまた読んでまいります。あるところに裕福な家に嫁いだ若い娘がおりました。伝えられるところによりますと、このキサ・ゴータミという方は貧しい家のご出身だったそうでございます。たまたまご縁があって裕福な方のもとに嫁がれた。この死別の悲しみ、辛さというものは貧しい家の方にも、あるいは裕福な家の方にも等しく訪れるものでございます。社会的な地位のある方、ない方、同じようにこの悲しみを味わいます。キサ・ゴータミという名前でした。キサ・ゴータミには一人子の男の子がいたのですが、幼くして病気で亡くなってしまいました。この若い母親はすっかり正気を失い、冷たいむくろを抱いて巷をさまよいます。すっかり正気を失いですね。誰しも身近な方が亡くなられますと、普段の精神状態とは全く違った、心の状態になってしまいます。例えばですね、何でもない時に突然涙が溢れてきたり、あるいは日常のいろいろなやらなければならないことですね、どういう順番でやったらいいかわからない、途方に暮れてしまうとかですね、食事が喉を通らない、夜なかなか眠れない、普段と全く違った状態になってしまうわけでございます。この若い母親はすっかり正気を失い、冷たいむくろを抱いて巷をさまよいます。誰かこの子の病気を治してくれませんか？お願いです。誰か助けてください。と町の人たちにすがりました。彼女にとってはまだこのお子さん、亡くなってないんですね。この子の病気を治してくれませんか？まだ病気なんです。病気が治ればまた前のように元気になる。今は病気だからぐったりしている。もう亡くなってしまったということになかなか直面できない、受け入れることができないわけでございます。これもですね、私たちも身近な方が亡くなられるとこういう気持ちになることがございます。なかなか受け入れることができないですね。人々はなすすべもなく、ただ哀れな彼女を眺めるだけでした。もう慰めの言葉が見つからないんですね。こうした時にですね、ご家族を亡くされた方に、つい慰めの言葉をかけたくなるものでございます。しかしですね、多くの場合この慰めの言葉というのはなかなか届かないものでございます。いつまでも悲しんでいると
亡くなった人のために良くないよとかですね、まだまだ元気なお子さんが他にいるじゃないの、元気を出しなさいとかですね、こうした慰めの言葉をついかけてあげたくなる周りの方はですね、しかしこうした言葉は多くの場合は届かない、あるいは逆にその方を傷つけることになってしまうのでございます。これはなぜでしょうか。多くの場合ですね、この慰めの言葉をかけるのは自分のためなんですね。自分が目の前で非常に悲しんでいる方を見ると自分も辛くなってしまうんですね。その自分の辛さを何か言葉をかけることによってその辛さが少し楽になるということがこの慰めという言葉の中にはあると思うんですね。ですから、自分はその言葉をかけてあげることによって楽になりますけれども、言葉をかけられた方の方はですね、逆に、この気持ちは自分にしかわからない、この気持ちを分かってくれる人はいないんだわと、どんな親しい人でもその身にならないとわからないんだわというふうなことで、ますます悲しい、あるいはますます孤独な気持ちになってしまうことがございます。人々はなすすべもなくただ哀れな彼女を眺めるだけでした。あるお釈迦様の信者がこれを見かねてこう言います。祇園精舎に釈尊という方がおられるから訪ねてごらんなさい。この信者の方もですね、お釈迦様がこの子を生き返らせてくれるというふうには思ってなかったと思うんですね。しかしこの彼女のもうどうしようもない辛い心、これに対してはお釈迦様は何かをしてくださるのではないか、こういうふうに思われたんだと思います。祇園精舎に釈尊という方がおられるから訪ねてごらんなさい。彼女は早速子供を抱いたままお釈迦様のもとに行きます。お釈迦様は静かにその様子をご覧になり、こう言われます。静かにというですね、このお釈迦様の静けさ、沈黙、これはお釈迦様のお悟り、広く広く広い広い、あるいは深い深いお悟りからこのにじみ出てきた、これがお釈迦様の沈黙だと思います。その静けさをもって彼女の様子をご覧になります。このように言われます。女よ、この子の病を治すにはケシの実が必要だ。町に出て4、5粒もらってくるがよい。しかし一つ条件がある。そのケシの実はまだ一人も死者を出したことのない家からもらってこなければならない。ケシの実、あんパンなんかにですねよくついてますね。ケーキの材料にも使われるようでございますけれども、ケシの実が必要だ。女よ、この子の病を治すにはケシの実が必要だとお釈迦様もですね、この子のことを、病というふうにおっしゃってるんですね。だから彼女のこの子の死を受け入れられないという
その気持ちをお釈迦様はしっかりと受け取ってくださっているわけでございます。諸行無常、生きているものは必ずなくなるのだから諦めなさい。このようなことはお釈迦様はおっしゃられませんでした。女よ、この子の病を治すにはケシの実が必要だ。しかし一つ条件がある。そのケシの実はまだ一人も死者を出したことのない家からもらってきなさい。若い母親はこれでこの子は助かるかもしれない、町に出てケシの実を求めます。ケシの実はどこにもありましたが、死者の出ない家はどこにもありませんでした。おそらく、当時のインドではこのケシの実という、今はちょっと分かりませんけれども、珍しいものではなかった。どこの家にもありましたが、しかし死者の出ない家はどこにもありませんでした。もしもし、こうしたわけで私はケシの実を求めているんです。そうかというふうに、おそらく町の方々もですね、同情して彼女の話を聞いてくれたに違いありません。しかしこういう条件があるんですよ。まだ一人も亡くなった人のない家からもらってきなさい。お釈迦様はそのようにおっしゃいました。それは残念だね。うちも去年おじいちゃんが亡くなったばかりなんだよ。いろいろな家を訪ねますが、どこの家もそういう答えが返ってくる。現代のですね、日本と違いまして、核家族化というのはそれほど進んでおりません。死者の出ない家はどこにもありませんでした。ついに望みは叶わず、お釈迦様のもとに帰ります。彼女はお釈迦様の静かなお姿に接し、初めてお釈迦様が言われたことの意味を悟ります。お釈迦様の静かなお姿、また出てまいりました。前にお釈迦様のもとを訪ねた時は、お釈迦様の静寂には彼女は気づかなかったですね。もう自分のことで精一杯でございます。この子を何とかしてください。ところが、今度は彼女はお釈迦様の静かなお姿に気づきます。初めてお釈迦様が言われたことの意味を悟りました。夢から覚めたように我に返り、我が子の冷たい袋を墓場に置き、お釈迦様のもとに帰ってきてお弟子の一人になりました、我が子の冷たい袋を墓場に置き、やっとこの子は亡くなってしまった、悲しいことだけれども亡くなってしまったという事実を彼女は受け入れるわけでございます。冷たい袋を墓場に置き、お釈迦様のもとへ帰ってまいります。そして一人のお弟子になりました。この後に彼女はお釈迦様のもとで悟りを開かれたと、このようなことでございます。キサ・ゴータミーの物語でございました。彼女はですね、お釈迦様という、素晴らしい方がおられる時代に生き、直にその教えを聞くことができた、お導きをいただくことができた。ご自身もこのお子さんの死を受け入れて、そしてその先に一歩進むことができたわけでございます。
現代に生きる私たちはいかがでしょうかね。私どもの浄土宗という宗派ではこのお釈迦様の時代には直接お釈迦様のお姿に触れて悟りを開かれる方が大勢おられたわけでございますが、現代においてはなかなかそれは難しい。お仏像ですね、仏像に触れて、その仏像というのは非常にいろいろな有名なお像がですね人気がございますが、やはり独特の雰囲気がございます。私はですねお仏像の中には先ほど申しましたお釈迦様の静寂、沈黙ですね、それが見事に表現されていると思うんですね。私どものような僧侶のお話よりも黙ってこの素晴らしいお仏像にお参りをする、手を合わせる、そうした方がお釈迦様の心に近づけるかもしれません。そういう、現代はお釈迦様の、生のお声をお聞きすることもできませんので、そうしたお釈迦様のお悟りとはどういうものなのだろうか、なかなか味わうことは難しいございます。私ども浄土宗では自分の力を持ってそうしたお釈迦様のお悟りの世界に近づいていくのは、なかなか難しい、ですから自分の力で階段を一歩一歩上がっていくのではなく、他力と申しましてですね、他の力と書くんですけれども、仏様、浄土宗では阿弥陀様という仏様のお力によって私たちを導いていただく、これが浄土宗という宗派でございます。どこに導いていただくかと申しますと、阿弥陀様の世界西方極楽浄土でございます。でこの西方極楽浄土には、仏様阿弥陀様がいらっしゃいます。菩薩様方がいらっしゃいます。その他に、清らかな修行者の方々が大勢おられるわけでございます。その中には先に行かれた私たちのご先祖、またご縁の深い方々もそこにおられる。そうした方々と再びお目にかかり、そしてともども仏道を歩むことができる。それが極楽浄土という世界でございます。私たちはこの世で悟りを開いて、そして身近な人とのお別れ悲しみを超えていくという、そうした、これ修行ですね、険しい道でございますが、そうではなく仏様のお力におすがりして極楽浄土に導いていただく。かの世界には亡くなられた方がすでにおられます。私たちは再びお目にかかることができる。ですからこの世の別れは永遠の別れではございません。これが浄土宗の教えでございます。それでは浄土宗で最も大切にしております南無阿弥陀仏、私たちを極楽浄土に導いていただくお念仏、10編のお念仏が一番基本でございます。ここで今一度10編のお念仏をご一緒にお唱えしてこのお話を閉じさせていただきます。合唱道生十年ナムアミダブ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 
ナムアミダブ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 ツナムアミダブ。どうもありがとうございました。